ただいま。おはようと。いい？
うん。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 
小鳥の日おめで。そろそろ行くよお父さん。お父さんは今日ねただそっか、私ただいま。お父さん、そんな。お父さん
たとえ講習台に連れてお父さんはもう。
はい。うん。
牛さんを飼うの？馬小屋。これも見習い。よーし。はい。あれ？へえ。
あれ？うん。うん。はいや。うん。
はい。え